はい、皆さんこんにちは。この動画でやっていく内容です。はい、それではやっていきましょう。今日は電源の話なんですね。まあ、ちょっと前ですね、こちらに見えていますように三軒の IC でパワーアンプ作りましたね。まあ、もともとモデルを評価するために作ったんですけども、せっかく作ったのでちゃんとこれに電源をつけようというふうに思ったわけです。まあ、つまり実験電源ではなくてアンプとして常用するための電源ということですね。まあ、でも 24V プラスマイナスなんて、まあ、割と電圧が高くてですね、まあ、電流容量もだいたい 2A ぐらいの電源っていうのはまあまあそうそうないんですよね。まあ、リニアなトランスで作りますと、まあ、とっても大きなトランスになりますし、まあ、スイッチング電源で売ってはいるんですけども、そこそこお値段するんですよね。まあ、最近ですね、秋葉原探索していますとね、ラジオデパートで実は 24V の DC アダプターという形の電源で 2A クラスのものジャンクで売っていたんですよね。300円ですよ、300円。もう喜んでそれ2台買いましてね、早速バラして電源ボックスを作って、まあ、その中に2つ並べてみたわけなんです。まあまあこんな感じで並べてみたわけなんですけども、まあ、これ電源はですね、スイッチング電源で1ジガーと2ジガーというのはですね、フレームグラウンドがグラウンドでつながっているだけで、基本的にはアイソレーションされているので、まあ、このフレームグラウンドをですね、負側の電源取りまして、まあ、1つを負側、1つを正側として、まあ、こんな風に2台並べたわけなんですね。P って書いてあるのが正側で、N って書いているのが負側ですね。まあ、それでこのように箱に入れまして、まあ、しめしめみたいな形でやったんですが、実際動かしてみるととってもびっくりなことに遭遇したわけなんです。まあ、そのとってもびっくりなことというのはですね、まあ、今電源はですね、基本的に2次側の出力がショートしてないかどうかなんてことを確認しているわけで、ちょっとワンテンポ遅れて立ち上がるようなリレー回路が入っているんですね。で、そのディレイ時間がですね、この正側と負側、この2つの電源で違うんですね。ばらつきでしょうかね、ほんのちょっと違うんです。まあ、その違いをですね、アナログディスカバリーで測定しますとですね、まあ、こんな風な波形になっているんですよ。まあ、明らかに立ち上がり時間違いますよね。まあ、そしてですね、この立ち上がりの時間もですね、まあ、こんなに急峻じゃなくていいわけですよね。まあ、オーディオアンプに使うんですから、まあ、じんわりと立ち上がってもらっていいわけなんです。いやいや、そもそもオーディオアンプにスイッチング電源使うなんておかしいんじゃないのっていう意見はあると思いますけれども、何せお金がないのでちょっと置いておいて、まあ、それでこの電源をなんとかですね、プラスとマイナス同期させて、うまいことスロープをつけて電源オンするような回路をできないかなって考えてみたっていうのが今回の話なんです。まあ、まずですね、スパイスでこの正側の電源と負側の電源を作って、タイミング、まあ、50ミリほど差があるんですけども、そのタイミングを作って、まあ、まず実際に現象をですね、再現するわけですね。まあ、そうするとこんな形で、正側はこういう形で立ち上がるんですけども、負側は50ミリセック遅れてこのように立ち下がるような形になっているんです。まあ、これをなんとか同期させたいということですよね。まあ、そこで出力をオンオフするにはですね、まあ、当然 FET を使うのが定石ですよね。で、今ここではですね、正側の回路だけを抜き出しまして、まあ、このように FET をつけるわけですね。P チャンネルの FET です。そしてこのゲートの電圧をこの入力の電圧にプルアップするわけですよね。
まあ、そしてこちらのトランジスターでこのゲートの電源を引っ張ってこのソースとゲートの電圧が上がると、まあ、この FET がオンになって、まあ、出力に電圧が出てくるというような形になるわけですね。まあ、それでこのトランジスターをですね、まあ、仮にですねここに制御用の電源を置きましてこの制御用電源でオンをして入力から出力の状態を確認するわけです。こんな感じでプロットが出てくるんですけども、まあ、入力の電圧はですね、まあ、約 24V あるわけなんですけどもこの上のグラフでですねスイッチがオンになるつまりこのトランジスターがオンになるタイミングで、まあ、出力がこのように立ち上がっているというグラフになっているわけですね。まあ、それでこんなような回路でですねここの FET をオンオフすることができるということはわかるわけですね。まあ、これは割と簡単ですよね。まあ、念のためにですね、まあ、こちらのソースとゲートの電圧この両端を見てみましょうか。まあ、こんな風にですねオフしているときはこの両端は 0V ですけどもオンするとまあ約 16V ぐらいになってますね。こういった FET のオンするためのスレッショールド、まあ、いろいろありますけどもだいたい 5V ぐらいあれば十分なんですね。まあ、ですから 5V を十分超えているということで、まあ、しっかりオンをしているわけですね。まあ、しかしこれではですねオンがコントロールによって遅延しただけで、まあ、勾配ゆっくりに立ち上がるなんてことができていないわけですよね。まあ、そこでですね次に考えることはこちらの FET のドレインとゲートの間にですねこういったコンデンサをつけるんです。まあ、このコンデンサ実はこの FET の中にもですね規制容量としてあるわけなんですけどもそれらはですね通常は嫌われものなんですね。なんで嫌われものかって言いますとこの両端に容量がありますとこの FET のスイッチング速度が低下するんです。まあ、ですからできるだけこの両端の容量あるいはこちらもそうですけども、まあ、容量はない方がいいというようなことになるわけなんですけども、まあ、今回こちらにですねあえて1マイクロファラッドという大きな容量をつけました。まあ、そうすることによってどういうふうなことになるのかちょっとシミュレーションしてみたいと思います。まあ、結果はこのようになりまして実際にこのオンする前にちょこっと何か漏れているような電圧がありますけどもこのオンした状態から先ほどよりも随分緩やかな状態で立ち上がってきているわけですね。まあ、このように緩やかになる理由はここにあるわけです。まあ、こちらですね .ic コマンドでまあ、シミュレーションの前にこのコンデンサーの両端に 24V の電荷があるという状況でシミュレーションしているんですけども、まあ、今のこの形の回路ではですねこれがないとですねここなかなかうまくいかないんですね。まあ、ですからとりあえず初期値 24V があるというふうに考えれば、まあ、こちらのゲートの電圧を下げたとしてもですね、まあ、こちらのコンデンサーの容量の方が勝ってしまいますのでまあ、すぐには下がらないということになるんです。まあ、こちらのグラフにですねここのゲートとソースの間の電圧の変化をプロットしましたけども面白いですよね。まあ、この勾配で立ち上がっているところ全然電圧の変化がなくって、まあ、ちょうどこの FET がオンし始めるかなと思われるこのゲートとソースの間の電圧まあ、1V ちょっと超えたところで足踏み状態になっているという特徴があるわけです。まあ、普通はですね実はこれがあるためにスイッチング速度が低下するので、まあ、とっても嫌われるわけなんですね。まあ、それで次にですねこの初期電圧を定義しているもの実際の回路ではありませんので、まあ、これを取り除いてしまうとどうなるかと言いますとまあ、このようにですね立ち上がりスロープ全然違うところになってしまうわけなんですね。つまりここにはですね最初電荷が溜まっておいてほしいということになるわけです。まあ、それで考えたのがこのような回路なんですね。まずパワーオンでこちらの V プラスが 24V になった時にこのコンデンサーをですねできるだけ早くこの抵抗を通じてチャージしますっていうふうな、まあ、そんな回路になっているわけです。
まあ、ここにダイオードがついているのはですね、これがないとですね、ここがチャージされるまでの間、ここのゲートの電圧が 24V より下がってしまって、この FET がオンになるからなんですね。先ほど見たような形で最初からオンになってしまうんです。まあ、ですから逆流しないようにここにダイオードを入れて、そして外回りからチャージのための配線をするわけですね。まあ、そうしてこのコントロールの信号でこのゲートを引っ張りますと、この FET がオンになって出力に電圧が出てくるという、まあそういう回路ですね。まあ、その時にこちらのコンデンサーの効果で立ち上がりの勾配が緩やかに変化するということになるわけです。シミュレーションしてみましょう。まあ、結果はこんな風になりますね。まあ、入力はすぐ 24V 出てきます。まあ、そして出力はコントロール信号がオンになると、そこから少し緩やかな勾配で立ち上がりますということですね。まあ、その時のこのゲートの電圧 T1 の電圧とこちらのチャージの電圧、この2つがここにプロットされているわけなんですけども、まあ、T1 の電圧はですね、入力の電圧と同じように上がっていきますから、まあ、このゲートとソース間の電圧の差はないわけですね。まあ、それに対してですね、このチャージの方の電圧はですね、ここに抵抗があるので少し緩やかに立ち上がっていくんですけども、まあ、ここにダイオードがあるので、まあ、逆流しないためにですね、この T1 とは独立した形で電圧が上がっていくわけですね。まあ、この時間がですね、FET をスムーズにオンするためのチャージ時間ということになるわけです。まあ、そうしてコントロールがオンになりますと、まあ、そこからですね、出力がこのような勾配で上がっていくわけなんですけども、まあ、ここに勾配がつくというのは、先ほど説明しましたように、ここにコンデンサーがあるからなんですね。まあ、このような形の回路で、入力に対してオンするコントロールの信号で出力はある勾配を持って立ち上げることができるというような回路の構成ができるわけです。まあ、それではこの回路をそのまま負側に適用します。まあ、負側に適用するんですから、この FET のジャンクション方向違いますよね。今度は N チャンネルになりますし、こちらも 2SA のタイプのトランジスターになります。まあ、そうやって展開したのがこの回路です。まあ、回路規模が大きくなって回路が少し小さくなりましたけども、これは先ほど説明した正側ですね。そしてこちらに負側で全く同じような形でトランジスターや FET ダイオードの方向が違うということですね。まあ、そうしてもう一つのポイントはですね、今回の場合負側の電源が50ミリ必ず遅れていたわけですね。まあ、ですからこのコントロールのトリガーはですね、この負側の電圧から取りましょうということで、まあ、このようにですね、負側の電圧をグランドとの間で分圧して、さらにここにコンデンサーをつけて自定数をつけて、まあ、それをこちらのトランジスターのベースにつなげるわけですね。こうすると負側はこの自定数でオンになるわけです。まあ、それに対してですね、まあ、こちらの正側のトランジスター、このベースをグランドにつなげるわけです。まあ、そしてですね、このエミッターに抵抗を入れまして、こちらのベースの電圧につなげるわけです。まあ、そうしますと、この負側のトランジスターのベースエミッターの電圧と、この正側のトランジスターのベースエミッターの電圧、同じところから取っているので、まあ、同じ特性で動くわけですね。今使っているこの 2SC1815、 そして 2SA1015 はですね、コンプリメンタリーだということで販売されている部品ですよね。もう皆さん何回も使っているので、もう十分ご存知ですよね。まあ、こうすることによってですね、この負側のトリガーで正と負が同時にオンになるわけです。まあ、それでは思惑通りこれらのコンデンサーがうまく動いているかどうかシミュレーションで確認してみたいと思います。まあ、結果はこのような形で、まあ、電源の大元はこのようにプラスマイナス24が時間差でオンになっているんですけども、このマイナスがオンになってから、まあ、こちらの自定数過ぎた後、
まあ、こちらのコントロール回路がオンになるわけですね。そのオンになるタイミングは上も下も同じタイミングなので、そのタイミングからこのように電圧が上がっていくというようなことですね。まあ、こちらはオフの状態を確認しているということです。まあ、こちらのこのコントロール電圧、ここにプロットしてみましたけども、まあ、出力がオン始める時の電圧、まあ、つまりこのトランジスターのオンのスレッショールド電圧のところから実際に出力が出ているということになるわけですね。まあ、そうして忘れてはいけないのはですね、この FET のパワーですね。これパッケージは TO220 のパッケージなんですけども、 TO220 のパッケージでこのような動作をしますと、そのパッケージでこれだけの電力を消費するんですね。ここ 6.6W まで行っています。今この状態というのは、こちらの負荷電流のところは 0.2A にしています。まあ、というのはですね、パワーオンの時にはまあほとんど電流が流れないので、まあ初期状態としては 0.2A あればいいかなという考え方になっています。まあ、それでもですね、この流れている瞬間っていうのは 6.6W になっているわけですね。一般にですね、 TO220 のパッケージは、まあ、おおよそ熱抵抗は 50°/W なんですね。放熱板がない時ですよ。まあ、そうしますとですね、 6.6W をかけますと、まあ、ジャンクション温度っていうのは非常に高くなって、いわゆるジャンクションの耐熱の 150°C を超えてしまうわけですね。まあ、ですけども実際にはですね、これは瞬時なんですね。まあ、0.2 秒の間でピークは非常に狭いわけです。まあ、それでこの区間で平均を見るためにですね、まあ、コントロールキーを押した状態でこの信号名称をクリックします。まあ、そうしますとですね、ここに電力のアベレージが出てますけども、まあ、0.5W ぐらいになっているわけですね。まあ、この区間だけで平均しましても、まあ、0.5W ということになるわけです。まあ、この現象はパワーオンの時に1回しか起こらないのでね、まあ、その間瞬時の状態ではこの TO220 のパッケージの中で IC が壊れることがないというふうなことを考えているわけです。まあ、これはですね、この瞬時の電力に対してどれぐらい耐性があるかというような微妙な問題になりますのでね、まあ、心配な方はですね、ちゃんと放熱板をつけることをお勧めします。まあ、そうして出来上がったのがですね、こんなような写真になっていまして、まあ大変乱雑な作業図形でですね、実際にオーディオアンプにつなげて、まあいろいろ確認をしているところなんですね。まあ、そしてこちらの立ち上がりのカーブ、シミュレーションだけではなくてですね、アナログディスカバリーで測定して確認しますと、まあ、こんな風になっているわけです。まあ、最初の部分ではですね、ほんの少し急激に立ち上がってますけども、その後ろはですね、ゆっくりのスロープでプラスとマイナスがほぼ同じタイミングで立ち上がっているわけですね。まあ、今回のシミュレーションではそれぞれのモデルを厳密なモデルにしているわけではないので、少しこういったところにですね、差が出てきていますけども、機能的なものを確認するためにはですね、まあ、あまり詳細なモデルにこだわらなくてもいいかなというふうに思います。まあ、それよりはですね、回路全体の仕組みをいろいろトライして考えるというようなことの方が重要かなというように思います。まあ、今回はですね、ジャンクで販売していました300円の電源、まあ、2つで600円だったわけなんですけど、まあ、このケースに入れたりですね、あるいはコネクタですね、パワーコネクタなんかスイッチとかそういったものを買いますとね、600円よりもずっとお金がかかったわけなんですけどね。まあ、でも思わぬことがあって、いろいろ考えてこんな風に楽しむことができたかなって思います。